ゃあ今日は2時間で20匹チャレンジやりましょう。はい、やりましょう。じゃあそれじゃあレッツゴー。エア始め。一匹ゲット。ゲット。面白いマス取った。あっち行った。あっち。もっと大物取りたいな。むしろ2つゲットです。はい、行って。ほっ、頑張れ。あー、やった。おい、蜂も取れたよ。これミツバチかい？すごいね、蜂も取れちゃった。あとこっちもいるじゃん。これアブかな？アブじゃない？これアブ。これアブ？アシナガバチ？何これ？今何取った？モンキー。モンキー取った？これ。早かったね、めっちゃ。でも止まったからね、取れた。あ、そうなの？うん。飛んでる時はすごい早かった？うん。一回ね、掴むのね、うん、失敗するとね、超速くなる。赤たてハチョウみたいな。赤たてハみたいな見たの？うん、ピューンってあっち行った。すごいね、こういっぱいいるね。ちょうどパラダイスだよ。うん、花がいっぱいあるからさ。そうだね、今日嬉しいな。嬉しいね。今日いっぱい取れてね、嬉しいんだよ。うん、可愛いですね。また失敗しましょうね。嫌じゃん。それ何回もやるよ。ベニシジミ。何これ、見たことないよ。出してみて。ヘビトンボかな。うん、じゃあ外出してみたら。見たことないんだけど、これ全く見たことない。何これ。これ梅枝尺っていうんだって。ね、尺画？尺画だよね、あなた。うん、初めてだよね。そうだよ、そうだよ。初じゃん。どんな顔してる？蝶々と、やっぱりだから、なんかお腹が全然違うよね。あ、でもやっぱ蝶々とは違うね。すごーい。初めて撮ってどうですか、これ。好きでしょ。いやぁ。好きだよ。好きなの。そっち行った。ほっ。ちょうちょのための気持ちになりなさい。わかりました。すみません。じゃあ入れてください。あ、クマバチ？本当？ママ。とかくれんぼしたの、前撮った？この人。ほらほら、赤タテハいるよね。うん、タテハチョウだね、動きが。新しいやつ。でもさ、お花を傷つけてはいけないじゃない。上手。撮りました。ちょっと撮っていい？いいよ。でかー。うわー、でかいよ、めっちゃプリプリの穴ってね。お腹パンパンだしね。じゃあ、あ、かわいい。お腹パンパンですね。かわいいね。ね。うん。よく撮ったね、あの。うん。赤色、かわいいね。ね。色が。前さ、うん、あの、ルリタテハはね、うん、青いんだよね。あ、ルリタテハ青いね。一方で、これは？赤い。ねえ、すごいよね。綺麗だね。クマバチ。あ、可愛い。入れてちょうだい。なんで入れさせてくれないの？ねえ、入れてこれ。これ入れて。
もう面白飽きた。面白飽きた？かわいそう。捕まえる。そんなことじゃ。捕まえる。じゃ返してあげよう。では。よいしょ。はい。あ、バイバイ。全然関係ないところに。うん。バイバイ。おわっ。取りましたー。簡単です。なんか赤くない？あ、これ珍しい。ちょっ、これ昇竜拳やっていい？昇竜拳昇竜拳で取れた。取れたね。昇竜拳昇竜拳で取った。今取れたけど、うん、あれだとお花さん気づけないでしょ。昇竜拳って何？あの上に取った、上に上げてた。こうやって横に、そうそうそう、花に当たらないように。あ、当たらないようにして。あの斑点があるでしょ。なんか目玉みたいなさあるの、うん、ね。このカゴには入ってないけどさ、すげえ撮ってるよね。ね。ただもうきっと面白賞だけだからね。すっごい多いんだよね。ね、すごいね、下飛ぶからね。うん、そうだね。簡単にポッポッポッとか止めんだよ。100個の実があったら、うん、1人、2人、もう100個取れるよ。そんぐらいいる？うん。ダンゴムだって、ダンゴムシだって100匹いない。いるんだ。じゃあトンボめがけて移動しましょう。イエーイ、トンボやーい。2人で力を合わせれば、いけるぞ、いけるぞ、うぇーい。あ、いたいたいた。あれ、あれはカラスだ。何？カラスが飛んでもクロアゲハだと思っちゃうよ。うん、だね。バッタの赤ちゃんとかいた。ね。バッタの赤ちゃん。うん、いるんだよね。絶対撮りたい。うおー、撮った！やった！いいよ、撮った！やっぱパパがいるとね。すぐ取れちゃうんですよ。あ、ウマ星人ね。ウマ星人。ウマ星人だよ。うわー、やった、初のトンボじゃん。今年初。あ、痛い。カウチだよ。筋肉すごいね、あなた。チェンジコテ。嬉しくなっちゃった。パパも噛ませてあげたら。え？痛い？うん、痛くないよ。あ、痛い痛い痛い。痛いよね。結構こいつ強いよ。強いよね、これ。最初全然痛くないと思ったけど。これ杖つかむ。仮面ライダーみたいな顔してる。うわー、かっこいい。これ、手つかむ力もすごいいいんだよね。うん。カモさん、カモさん、かわいいですね。今から来るよ、カモの一行が。驚かしてごめんね。ママがみんなを導いてる。うん。ここにいるよ。スチーナゴ？うん、スチーナゴの赤ちゃんがいる。本当？うん、いっぱいいるね。これいっぱい取るね。いっぱいいるけど小さすぎて取れない。あ、本当だ。いたじゃん、いたじゃん。あ、逃げた。あ、逃げたんだ。隙間から逃げた。あ、いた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 。ここ。行くよ、パパ。パパ行ってみるよ。うん。あー！取ったじゃん。やった。綺麗だね。綺麗でしょ、青いとトンボこれ。じゃあ取りたい。でも触ったら潰しちゃうんだよね、青いとトンボって。あの体が柔らかいじゃん。あ、取れないんだよ。じゃあ逃がす。うん、じゃあ逃がそっから。逃がすしかないだろうな。すごいじゃん、バッタついに取った。これってスチーナゴかな。
でもこんな小さくないからまあいいや。捕まえたい。じゃあ入れますよ。入れていい？というわけで20匹チャレンジ結果発表しますよ。今日いけないと思うね。今日捕まえた虫さんは16匹です。20匹はいきませんでした。行くわけないじゃん、厳しいんだもん。なんでか知ってる？あのさ、途中でさ、モンシロチョウいらないとかさ、あのシジミはいらないとか言ったよね。なんで入れさせてくれないの？ねえ、これ入れて。モンシロ飽きた。かわいそう、うん、小さいのはいらないとか、もう何回も取ったからもうそれはいらないとか、あれをちゃんと取ってたら多分20匹いったんだよ。違うよ本当に。違う、ずっと言ってたじゃん、ちゃんと目標のために頑張るんだよ。そしたらもうそんな何回もいらないんだよとか言ったんだよ。初めて梅枝尺取ったじゃん。今シーズン初のあれだよ、トンボ。塩コラ、まあ、こっち向いてるよ、塩コラトンボ。塩コラトンボがこっち向いてます。わあ元気。うん、ひっくり返った。うん、梅枝尺、梅枝尺すごい。これ色が黄色い、お腹。でもいっぱい取れてよかったね。うん、ね、じゃあお別れの会しましょう。はい、しましょう。はい、はじめ。あ、はあ、バイバイ。バイバイ。頑張って。梅枝尺すご。見た目はもう毒を持ってそう。そうだね。本当にそんな感じするね。初めて撮ったね。え、でもそれって敵に対してはそういう風に見せてるんだよね。うんうん、おー撮れた。バイバーイ。飛び方が独特だよね。うん、独特。蝶々とも違う、やっぱり。だってトンボ、モンキ、モンキ結構元気。今僕のところ一回ぶつかったっぷ。そっか。おー、トンボさん飛んでったね。一瞬だったね。今指に止まってくる、うん、じゃあまた頑張ろう。コウキバイバイ。